ねえねえ、すみれ。今日はどんな話題について話していくと？今日はね、世界中で大注目のマイケル・ジャクソンの伝記映画、マイケルの評価をめぐる驚くべき話題についてよ。現在、マイケル・ジャクソンの伝記映画、マイケルが劇場公開される数日前なんだけど、映画批評サイト、ロッテントマトの批評価スコアは、この映画が大失敗作であることを示唆していたの。しかし、今、ハリウッドのメディア関係者以外の一般観客が、自ら、この映画を鑑賞し、評価する機会を得たんだけど、その反応の差が驚くべきものになっているのよ。今日は、批評家と観客で真っ二つに分かれた映画マイケルの評価の真相。そして、映画界におけるレビューサイトの影響力とハリウッドの今後の変化について、徹底的に解説していくよ。マイケル・ジャクソンちゅうたら、誰もが知る、キング・オブ・ポップ。伝説のスーパースターやろ？そげんすごい人の映画やのに、評価が真っ二つに分かれとるって、一体、どげんことになっとると？批評家っちゅうのは、いっつも、重箱の隅をつつくようなことばっかり言って、本当に、面白か映画ば見逃す、ひねくれた連中ばい。今回も、どうせ、そんな感じなんやないと？うち、あいつらの上から、目線な態度、昔から好かんとよね。いきなり、エンジン全開の、辛口な意見だね。でもね、のその直感、あながち間違っていないのよ。映画ファンが批評家の評価に懐疑的な見方を示すのはもはや珍しいことではなくなってきているのは事実なの。今回のマイケルに対する反応もそうした議論に拍車をかけるものとなっているのよ。ほら、やっぱりね。で、具体的にどんくらい評価が違っとると？映画マイケルは現在ロッテントマトというとても有名な映画批評サイトで批評価スコア 38% を獲得していて、そこで 38% っていうのはかなり低い厳しい評価なのよ。 38%？ それはまた見事に低か数字やね。学校のテストやったら完全に赤点倍。その 38% っていうのは他の映画で言うとどれくらいのレベルのひどさなんと？そうね。例を挙げると、ティム・バートン監督の悪名高いプラネット・オブ・ザ・エイプス、猿の惑星やリドリー・スコット監督の酷評されたハンニバルと同水準となっているのよ。うわぁ、それは散々やね。ティム・バートンの猿の惑星って賛否両論の極みみたいなみんなが首をかしげたやつやろ？それと同じレベルって言われたら普通の人なら見るのをためらうばい。でも観客の評価は違うってことなんやろ？観客は何点つけとると？そこが一番の驚きなの。一方、観客の評価ははるかに高くて、認証済み視聴者からは、なんと 96% という高評価を得ているのよ。96%？ 批評家が 38% で、観客が 96%？ なんでその差は？天地ほどの差があるやんか。批評家の目は完全に節穴なん？それとも、観客がマイケルのファンすぎて盲目になっとるだけと？これだけ差があると、どっちを信じたらよかわからんくなるばい。そこが、今回の最大のポイントなのよ。ロッテントマトに掲載されている映画、マイケルに対するトップ批評家のレビューをざっと見てみると、ある共通するテーマが見えてくるの。彼らは、この映画を、表面的、無難、目的がない、機械的、さらには、退屈といった言葉で繰り返し評しているのよ。ちょっと待って、突っ込みどころが多すぎるばい。表面的て、表面だけ見て荒探ししとるのは、お前らの方やろ。無難って、無難で何が悪かと？木をてらって滑るより、よっぽどマシばい。目的がないて、観客ば楽しませるっていう、立派な目的があるやろが。機械的て、それは、マイケルのパフォーマンスが完璧すぎて機械みたいに見えたんやないと？そして、退屈て、あんたらの感性が枯れとるだけやろ。ほんと、ひねくれとるね。アホくさか。一つ一つの言葉に対する鋭いツッコミ、すごいね。の言う通り、批評家たちはエンターテインメント性よりももっと深い人間の内側の部分を描くことを求めていたみたいね。主演のジャファー・ジャクソンが演じた亡き叔父、つまりマイケルの演技自体は称賛されたの。でも、批評家たちは主人公の内面を探ることを恐れていると指摘するなど、正し書きがついていたのよ。内面を探ることを恐れているて、なんやそれ。偉そうに。マイケル・ジャクソンの映画ば見に行く人たちは、彼の素晴らしい音楽とか、圧倒的なパフォーマンスば楽しみに行っとるちゃん。わざわざスクリーンで、暗い部分とか、ドロドロした内面なんか見とうなかろ？映画館には、ワクワクしに行くとよ。お説教ば、聞きに行くんやないんやから。ある評論家は、こんな風に書いているの。ヒット曲を網羅した、シンプルで気楽なアルバムを求めているファンにとっては、まさにうってつけだろう、ってね。ほら見ろ。評論家自身も
ファンが何を求めてるか分かっとるくせに、それをシンプルで気楽で見下したような小馬鹿にした言い方しとる場合。ファンが求めてるものをきちんと提供しとるなら、それはエンターテインメントとして大成功やないの？なんで、それが彼らの中では低評価につながると？実はね、ハリウッドのメディア報道は観客も批評家と同様にこの伝記映画にさらなる期待を寄せるだろうと示唆していたの。つまり、観客ももっと奥深い、複雑なストーリーを求めているはずだ、とメディアは予想していたのよ。メディアも、批評家と同じ穴の無地なやね。自分たちの価値観を押し付けとるだけで、視聴者の気持ちが全然わかっとらん。で、実際の観客の反応はどうやったと？ 96% ってことは、大絶賛ってことやろ？その通りだよ。観客主導型のレビュープラットフォームであるクリティクレスの高評価レビューはメディアの予想とは全く異なる状況を示しているのよ。そこでの評価を見ると、マイケルは現在77人の投票者から 87% の最高評価を得ていて、この数字は映画の劇場公開終了までに確実に上昇するだろうと見られているの。なるほどね。批評家が何と言おうと、観客は自分の目で見て素直に評価しとるって言葉い。さて、この白熱した話の続きも気になるけど、ここでみんなにお願いがあるの。もし、この動画が面白いなって思ったら、ぜひ、チャンネル登録とグッドボタン、高評価を押してね。チャンネル登録とグッドボタン、高評価忘れずに押しんしゃいね。みんながポチッとボタンば押してくれるだけで、うちらのモチベーションは爆上がりするけん。批評家みたいにひねくれずに、素直な気持ちで応援してくれると嬉しかばい。で、本題に戻すばい。その観客主導のサイトで高評価ってことやけど、一般の観客は具体的にどんな感想ば書いとると？あるユーザーは完璧ではないが確かに良かった。ベストアルバムのように展開していくところが気に入ったと書いているのよ。それやん。まさにそればい。ベストアルバムのように展開していく。これこそがファンが求めていたものやろ。批評家がシンプルで気楽なアルバムってバカにした要素をファンは最大限に称賛しとるってことやね。需要と供給が完璧に一致しとるやん。なんでそれがわからんのやろ、あの頭の固い批評家たちは。その通りだよ、葵。多くのレビューで同じテーマが強調されていたの。マイケル・ジャクソンが好きなら、ぜひ劇場でこの映画を見てください。素晴らしい体験でした、というような純粋に感動した声が溢れているのよ。やっぱりね。ファンはマイケルの数々の名曲とあの時代へのノスタルジーに浸りたかっただけなんよ。それをわざわざ掘り起こさなくてもいい暗いスキャンダルとかで台無しにしてほしくなかったんやろね。映画館でペンライト振って盛り上がりたいような気持ちなんやけん。葵、すごく鋭い指摘だよ。まさにその通りなの。ロッテントマトの批評家たちが映画マイケルの欠点とみなした点は、実は観客が絶望していた要素だったのよ。つまり、素晴らしい音楽、ノスタルジア、そしてポップの王様の暗いスキャンダルに深入りしない心温まるパフォーマンスだったの。ほら、うちの言った通りやん。批評家たちは映画に芸術としての深みやら社会的な問題提起やらば求めたがるばってん。観客は純粋に心が躍るエンターテインメントば求めたんよ。この二つの視点が完全にすれ違っとるけん。スコアにこれだけの差が出たとやね。ばってん、こういう批評家と観客の評価が真っ二つに割れることって今回が初めてなんと？いいえ、初めてではないのよ。マイケルは批評家と観客の意見の隔たりを浮き彫りにした最初の大作映画というわけではないの。実は今年公開された作品の中でもこれが初めてではないんだよ。へえ、今年他にもあったと？どんな映画なん？ほんの数週間前に公開されたザ・スーパーマリオ・ギャラクシー・ムービーも批評家と観客から同様に評価が分かれたの。でも、同作はその後世界的な大ヒット作となったんだよ。マリオ。あれもそうやったんか。マリオなんて、それこそゲームの楽しい世界観ばそのままスクリーンで楽しむもんやろ。そこに、小難しか人間ドラマとか、重たいテーマとか求めても、アホくさかばい。観客は、マリオがジャンプして、クッパば倒して、ワーオって言って楽しめれば、それで大満足なんよ。それを、批評家が、深みがないとか言って低評価つけとったんなら、ほんと、的外れもいいとこやね。世界的な大ヒットになったってことは、やっぱり、観客の感覚が正しいって証明されとるやん。数字は嘘つかんけんね。そうね。一方で、それとは全く対照的な例もあるのよ。ロッテントマトで批評家から高い評価を得たスタートレック、スターフリートアカデミーのような作品は観客の支持を得られなかったことが多いの。なるほどね。
スタートレックみたいなコアなファンがおる作品で、批評家が大絶賛して、これぞ真の芸術だって持ち上げても、いざ、一般の観客がお金払って見に行ってみたら、なんこれ、小難しくて退屈で意味わからんってなるパターンばいね。原作へのリスペクトとかじゃなくて、批評家好みの小手先の演出ばっかりやったんやない。結局、映画を作る側は、誰に向けて映画ば作っとるのかって話になるやん。批評家に褒められるためのコンクール作品じゃないんやから、お金ば払って劇場に足を運んでくれる観客のために作っとるんやろ。なら、観客の評価が一番大事なんやないの？葵、本当に今日は鋭いね。その通りだと思うよ。映画の根本的な存在意義に関わる重要な視点なの。でもね、映画のマーケティング、つまり宣伝の世界では長年にわたって批評家の評価がものすごく重要視されてきたの。なんと15年以上にわたり、ロッテントマトは映画のマーケティングにおいて重要な役割を果たしてきたのよ。重要な役割ってどういうこと？評価のパーセンテージはそのまま広告やポスターに使うってこと？そうだよ。ロッテントマトで高評価を示すフレッシュ、つまりグッド評価は広告で大きく取り上げられるの。批評家絶賛みたいな見出しでね。逆に低評価を示すロッテン、つまりバッド評価はしばしば映画にとって不名誉な印とみなされてきたのよ。つまり偉大な批評家様のお墨付きって言って宣伝しとったってことやね。権威に弱か人間心理ばついた作戦ばい。でも今回みたいに批評家と観客の感覚が全然違うってことがみんなにバレてきたら、そのマーケティング手法も通用せんくなるんやないと？まさにそこがこれからの映画界の大きな変化になりそうなのよ。低評価の映画が観客から熱狂的な反応を得るにつれて、ファンの反応を増幅させるプラットフォームの影響力はますます大きくなるだろうと言われているのよ。当たり前ばい。今の時代、スマホ一つで誰でもネットやレビューサイトにアクセスできるし、一般の人がいくらでも自分の意見ば発信できるじゃん。誰かもわからん、お高く止まった批評家の偏った意見より、自分と同じような感覚を持った普通のファンの口コミの方がよっぽど信用できるばい。そうね。批評家たちはマイケルをおおむね酷評したけれど、ファンたちは自分たちの声でしっかりと声を上げているの。口コミは常に最高のマーケティング手段なのよ。口コミは常に最高のマーケティング手段。バリよか言葉やね。本当に面白い映画なら、批評家が何と言おうと、見た人たちが勝手に友達に勧めて広めてくれるもんね。逆に、どんだけ莫大なお金ばかけて宣伝して、批評家が絶賛しても、観客にとってつまらんかったら、口コミで、一気に、あれつまらんよ、って広まって、誰も見に行かなくなるばい。ごまかしが効かん時代になったってことやね。もし、観客が、批評家たちが、自分たちの興味や価値観を共有していないと疑い始めたら、彼らは、互いに意見を交わすようになるの。そうして、どの声が重きを置き、ハリウッドにおける成功の定義が、最終的にどのように変わるかが変わってくるだろうと言われているのよ。ハリウッドの成功の定義が変わるか。つまり、一部の批評家に受ける小難しい映画から、世界中の観客が心から楽しめる映画こそが、本当の意味で成功した映画だっていう風に、みんなの認識が変わっていくってことやね。それは、映画ファンにとっては、バリよか傾向やん。これからは、もっと純粋に楽しめるエンタメ作品が増えるかもしれんばい。そうかもしれないね。映画の評価というものが、一握りの限られた専門家のものではなく、映画を愛するすべての人たちの手に委ねられていく、そんな新しい時代が、すぐそこまで来ているのかもしれないの。そうばい。映画はみんなの娯楽なんやから、偉そうに点数つける連中に振り回される必要なんて一切なかとよ。自分が好きだと思ったら好き、それでよか。うちも、今度、その、マイケル見に行ってみようかね。批評家がどんだけ怒るか、逆に楽しみになってきたばい。葵らしいね。自分の感じたことを大切にするのが一番だよ。ということで、今日は映画、マイケルの評価をめぐる、批評家と観客の大きなズレという話題について見てきたけど、みんなはどのように思ったかな？今回の動画の感想は、下のコメント欄で教えてね。もし、この動画が役に立ったと思ったら、高評価とベルマーク。チャンネル登録まだの方は、チャンネル登録もよろしくお願いします。では、また次回の動画でお会いしましょう。すみれの最新動画は左、おすすめ動画は右です。どちらも見てくれると嬉しいな。